Hi, I'm Emily. この番組 Emily in 東京では東京と茨城の2拠点生活を送る私のリアルな日常や気づいたこと、リスナーのみんなから届いた人生や恋愛相談などをシェアしていく場所です。私独自の視点でアドバイスしていくので、ここで取り上げてほしいお悩みや相談などはそれぞれの媒体の質問箱や DM から送ってください。匿名でも大丈夫です。今日も、飲み物とか好きなもの飲みながら、息つきながらリラックスして聞いてください。よろしくお願いします。はい。皆さんお元気ですか？私は今日ハワイアンスタイル、すごいキティちゃん。今日ね、マイクにキティちゃんつけて喋っているんですけど、はい。もう夏に向かっております。はい。今回も録音しながら YouTube も撮っているので、よかったら YouTube で私の服装をチェックしてみてください。はい。今日はね、私は朝活をしたんですよ。はい。大好きなコメダコーヒーに行ったんですけど、コメダコーヒーはね、朝11時までに行くと、飲み物を頼むとモーニングって言って、パンと、あといろいろゆで卵とかいろいろペースト、パン用のペーストとか選べるセットが無料でついてくるんですけど、そのパンが私本当にもう大好きで美味しくて、なので今日それを楽しみに朝6時に起きて行きました。すごい。っていうのも私ワールドカップをね、もうずっと見てたんですよ。残念ながら負けてしまったんですけど、はい、全試合見てたので、初戦が朝5時とかで、結構朝方朝方試合だったので、結構朝起きて見てテンション上がるみたいな日を過ごすことが何日かあってで、それでちょっとこのタイミングで朝活できるかもと思って、ちょっと朝活チャレンジをしたところ、無事に、成功しました。なのでもうこれから暑くなってくるから、もう朝にいろいろやりたいことをやろうっていうことで、ちょっと朝活頑張って継続していきたいと思います。頑張ります。もうサッカーずっと見てたから、もう熱い気持ち、結構パワーをもらいました。本当にありがとう。スポーツいいですよね。今日はね、もうそんな感じで編集をしたりだとか、あとは TikTok の案件がねちょっとあったので、その撮影をしてたりとかしたんですけど、はい、皆さんはいかがお過ごしでしょうか？はい。で、今日はねちょっと取り上げたい議題があって、ごめんなさい、左目がね私ねずっと腫れてるので YouTube の皆さんちょっと目隠しながらやってるんですけど、はい。それ今日取り上げたい議題がありまして、最近ね結構友達とかでよく話すんですけど、応援してくれてるようでこうトゲあるなみたいな、モヤモヤするなみたいな言葉を投げかけてくる方、投げかけられるパターンってないですか？ないですか？私は結構見聞きしたりとか、若干最近はないけど、学生時代とか経験とかあったりするんですけど、ないですか？そう、それがね、そういうタイプの方たちについてちょっと話題になったんですけど、これって何なんだろうみたいな、応援してくれるよりちょっと嫌味っぽい言葉だったりとか、ちょっと近しいようで友達のようでそういう悪口だったり良くないネガティブな言動があるみたいな人たち、これね最近結構話題になってるんですけど、フレネミーっていう言葉聞いたことありますか？みんな。フレネミーね、そう、フレネミーっていうのはフレンド&エネミーで、エネミーが敵っていう意味なんですけど、友達、フレンドのふりしてエネミー敵だよっていう、フレンドエネミー略してフレネミーなんですけど、フレネミーさんたちについて結構ね話題になったんですけど、そういう経験ありますかみんな？
構いろんな例があるんですけど、一番やっぱり分かりやすいのはそういう褒め言葉にちょっとなんか毒っぽい嫌味じゃないけど、例えばなんかその服かわいいじゃん、なんかなんとかちゃんにしてはなんかセンスいいねみたいなとか、なんかなんだろう、そういうちょっとね褒めてるんだけどみたいなところがあるとか、結構それが分かりやすいかな。とか、あとなんだろう、こうなんか例えば上司とか、仕事だったら上司とか、あとなんかこう先輩とか、なんかよく見られたい人の前と自分と2人きりとか、なんかこう関わり、そういう人たちと関わりがないところでの態度とか対応が違うみたいなとか、それも分かりやすいかな。あとはなんかこう秘密とか、なんか弱みをこう伝えた後になんか勝手に広まってたりとかっていう場合、パターンもね結構あるみたいですね。意外と隠れてるんだなって日常にって思いました怖いですね本当に。一番怖いよ。だって友達だと思ってたのに実は敵でしたって、もうアニメとかドラマで最終回あたり最後ら辺でね暴かれるみたいな、一番怖いじゃん。もうみたいないや本当に結構人間不信だよね。私はねほんと最近ないんですけど、学生時代はねなんか今思い返したらフレネミーだなみたいなことがあったりとかありましたね結構仲良かった子になんか年賀状でフレネミーのムーブをされました年賀状でみたいな新年の挨拶じゃなくていやーあれはね結構忘れないかな。はい結構強烈すぎて、なんか許す許さないとかじゃなくて強烈すぎて、その頃ねやっぱ中学生だったから SNS もないしスマホもないし、だから多分そういう吐き出せるところが年賀状だけだったっていうだろうね年賀状だと交換ノートとか、交換ノートめっちゃ懐かしいよね。やってましたか？交換ノート私大好き勢だったんですけど、交換ノートでとかありましたね。なんかもう本当に怖い一番怖いよ。最近はないけど昔とかやっぱでもね、学生だったらねそういうありますよね。あの子いいなとかね。結構それが今フレネミーが話題になってるんですけど、こういう人たちにでも絶対いるじゃないですか。なんか友達のふりとかだけじゃなくても、もうなんか何でもどういう年齢層であっても絶対そういう人っていると思うので、その解決方法、そういう人に出会った場合どう対処していけばいいのかっていうのをちょっと私の大好きジェミニ先生に聞いたのでジェミニとあとちょっと私の意見も入れながらちょっと話していけたらと思います。でまず、そもそもなんでフレネミーって生まれてしまうのかっていうところなんですけど、フレネミーって自分軸じゃなくてその他人軸、周りとかの他人のが軸で生きてるので、自分が幸せかどうかとか楽しいか嬉しいかっていうよりも、目の前の人が自分よりもなんか優位に立ってる状況っていうのがもう許せない、安心できないっていうのでなってしまうらしいです。確かに納得、なるほどなって思いました。そうじゃなきゃ自分のことだけに集中してたら別に他人にこうとやかく言ったりとかする暇もないというかね、ないですよね。だからなるほどって思ったんですけど、なんかやっぱ自分軸がね大事ですね、本当に。あとね嫉妬の裏返しっていうのもあるらしくて、やっぱりその人の魅力とか行動力だったりとか挑戦とかを一番知ってて一番認めてるからこそ羨ましいっていう嫉妬みたいな。言ってれば一番のファンなんですよね一番知ってるんですよね、やっぱり。その SNS のアンチとか
とちょっと似てるのかなと思うんですけど、その嫉妬の占い師みたいな感じでやってしまう、っていうのがあるらしいです。まあそこの2つ、が主にっていう感じらしいんですけど、納得ですね。だから自分の芯がしっかりなってないから、自分の軸がなってないから、こう他人がどういう状況かでこう自分の価値を決めてしまうというか、一番ちょっと悲しいじゃないかなって思うんですよね。だって自分がその場合自分が楽しい状況であっても喜べないってことでしょ。めちゃめちゃ悲しくない？なんか悲しいよね。なんか自分がどんなに楽しい状況であっても周りにこうそれいい、なんかいいなって周りにこう自分よりも楽しそうだなっていう人が一人でもいたら、ちょっとでも楽しそうな人がいたらそっちが軸になってしまうってことだから、めちゃめちゃなんかかわいそうですね。でね、そういう人たちの対処法としては、ジェミニ先生によると、やっぱり一番は反応しないっていうのが一番の方法らしいですね。やっぱり。エネミーは他人軸だからこそ、他人の反応によって全てが決まるので、そこでこちらが反応してしまうと、よりもフレネミーの餌になってしまうっていうことらしいので、一番反応しないもスルー無表情無感情でスルーって書いてありますね。らしいです。だから動揺したりとかっていうのは見せない。それが一番、確かにそうですよね。それが一番喜ぶ材料になっちゃうから。2つ目が可能な限り距離を取る。と連絡の頻度を落とす。もうなんか物理的身体的に距離をなるべく取るっていうの。それ一番手っ取り早いですね。手っ取り早いかも。なんかね、仕事とか学校とかなんか関わりがあってどうしても距離が通りにくいっていう場合もあるかもしれないんですけど、なるべくこうもう離れた位置にいるとか必要最低限の会話とか連絡しかしないみたいな、それが一番いいらしいです。そうですね。本当にそう。なんかね、フレネミーに限らずこう自分が行きたい、居心地がいいって思うところ、場所にいるのが一番いいと思うので、それもやっぱ自分の自分軸を鍛えることにもなると思うので、めちゃめちゃ大事だなって思います。いやー、結構バーって喋ったんですけど、フレネミー結構深刻問題だなって思っていて、なんか本当に結構よく聞くんですよ。なんか私はどうなんだろう。私が気づいてないだけなのかな。フレネミームーブされてても気づかないことも結構多いんですよね。なんか後から何だったんだ発言はとか、なんかモヤモヤするなみたいなことが後から分かるタイプなので、ちょっとねいいのか悪いのかってとこなんですけど、でもその対処法をちょっとね、もし皆さんそういうパターンがあったら使ってみてください。ということで、今日はちょっともうフレネミー特集だったんですけど、なんかそういうね、学校だったりとか仕事の人間関係とか、いろいろ生きてたらあると思うので、お悩みだったりとかありましたらぜひ送っていただければ、私は親身に相談に乗りたいと思うので、送ってきてください。こちらの、YouTube とあとポッドキャストそれぞれの媒体ですね、いいねとかコメント、チャンネルの登録もよろしくお願いします。私めちゃめちゃ励みになりますのでよろしくお願いします。あとインスタの方と TikTok もやっているので、もしよかったら見てみてください。だいたい emi.lly で出ると思うので、ぜひ見てみてください。では次回またちょっと何について話そうかなと思ってるんですけど、お待ちしております。またね、バイバーイ。